夜明け前、水が張られた田んぼに朝焼けが映り込みます。日本の棚田百選に選ばれている高浜町響の棚田。海に面した集落と輝く水田で生まれる幻想的な景色。田植え前のこの時期だけしか見られません。山から流れる水を利用する棚田は水害から地区を守る役割もあります。この集落で暮らす上田和千代さん、今日は一家で田植えの日。自分のところで食べる分だけなんです。昔はもう少し作ってたんですけど、今はちょっと田んぼ減らして、おじいさんの体もしんどいんで。以前はおよそ200枚あった棚田、高齢化と後継者不足で半分以下になってしまいました。田んぼが増えたら嬉しいんですけど、その水は張りたいんですけど、なんか違う植物植えたりとか違う方法で活用したらもっとお客さんとかも喜ぶんじゃないかなって思います。学校で地域をより良くしようみたいな活動をしているので、そこで私たちにもできる案をいっぱい出してみんなと協力して頑張りたいです。人の営みと自然が調和してできた風光明媚な原風景、残していきたい宝です。